こんにちは。こんにちは。いつも私たちの動画をご覧いただきありがとうございまあす。りがとうございます。今回は皆様にご報告がございます。この度私たち夫婦の間に新しい命を授かりました。はい。家族が増えます。もういきなり結論からうん発表したんですが、この度妊娠しまして、はい今年中には新しい家族が生まれます。はいもう私たちは2018年に結婚して結婚7年目です。はい。今までずっと2人暮らしをしていたんですが、これからは新しい家族が増えます。今回の動画では今現在の状況と今後の予定についてお話しさせていただきます。はい。まず今現在妊娠中なんですけど、もう安定期には結構前に入ってて、今年中には新しい家族が生まれる予定です。はい。安定期自体はもっと前に入ってて、もっと早く報告してもよかったんですけど、これからもなんですけど、まだ何があるかわからないので、ちょっと報告は安定期に入ってすぐじゃなくて、ちょっと待ってすることにしました。はい。妊娠してからこれまでは結構割と今まで通りの旅動画とかを上げてて、幸い私のつわりがほんまに軽くて、ほぼほぼなかった。ほとんどつわりがなかったので、無理しないように変わらず旅を続けていました。ほんまに 2,3 日ぐらいかちょっと体調が悪い日があるかなっていう感じで、もう一回も吐いたりはせずに、なんか寝てたりはしたかな、結構眠ってたりはしたんですけど、もうほんまに安定期に入る前から比較的体調は良くて、今も全然体調はいいので無理なく撮影を続けてこれました。あんまり早く発表しちゃうと、そうはいえど視聴者さんの中で心配される方とかいらぬ不安というか、そういうのを与えてしまうかなと思ったので、ちょっと遅めの報告となりました。もしかしたら動画見てて、あれ最近あかりがちょっと怪しいぞってもしかしたら妊娠してるかもなと思った方も、いらっしゃるかもしれません。妊娠中も全然撮影はしてたので、そうかもなと思ってた方はいらっしゃるかもしれないですけど、でも意外と自分でも動画見ても全然わからんやんぐらい、あんまり変わってなくて、最近になってようやくお腹が結構大きくなってきたので、もうさすがにちょっと隠すのも難しいかなっていうのもあって、発表することにしました。7月に北海道から大阪に引っ越してきて、その時に動画も撮影して北海道から出る理由っていうのをいろいろお伝えしたんですが、その時はまだ妊娠のことは言えなかったので、その理由の中には入ってなかったんですが、あかりが妊娠したっていうのも、大阪に帰ってくる大きな理由の一つでした。初めての子供で子育てとかも全く初めてになるので、やっぱり家族とか友人とか近くにいた方が安心かなというので、全く親戚とかもいない北海道より地元の大阪で産んだ方が安心だろうということもあって帰ってくることにしました。北海道から大阪に帰ってくるってなると、距離もすごい遠くなるし、移動手段が飛行機とか船を使うことになるので、できるだけ早めに大阪に帰ってきておこうということで、予定よりはだいぶ早くなったんですけど、大阪に引っ越してきました。で性別とかももう実は分かってるんですけど、それは生まれてから発表しようと思います。年内に出産になるので、生まれた報告っていうのは年明けになると思うんですけど、性別やその他もろもろはその時ご報告させていただきます。でじゃあ今後 YouTube どうするのって気になる方もいると思うので、それについてもお話したいと思います。YouTube は子供が生まれても今のところ続ける予定です。ただこの辺はちょっとまだ生まれてみないとわからない部分もあって、どういうふうに撮影していくのかとか、もう子供を映すのかとか、そういうのは正直全部は決めきれてないです。僕たちとしては変わらず撮影を続けていきたいなと思ってます。家族の思い出として YouTube 上にアップして残していければなと思ってるんですが、ちょっとこれは生まれてみないとどうかわからないなと、自分たちの気持ちも変わるかもしれないんで、それはまた年明け無事に出産できた時に合わせてご報告できればなと思います。で生まれるまでなんですけど、これも引き続き YouTube 自体は続けていきたいと思ってます。ただ遠出したりとかなかなか負担になるようなことはできないので、今まで通りというわけにはいかないと思うんですが、あかりの体調を見ながら無理のない範囲で撮影していきたいと思ってます。なので近場になったりとか、もしかしたら今後ケンジの一人旅とかがあるかもしれないです。今まではもう2人でずっと上げてきてて、1人で撮るっていうのはなかなかなかったんですけど、今後もしかしたらあかりも
産休に入るかもしれないんで、そういう場面もあるかもしれないんですけど、その時は温かく見守っていただければ嬉しいです。今までは動画投稿は一度もお休みすることなく、いつ投稿するかっていうのは皆様にきっちりお伝えして投稿してたわけじゃないんですけど、自分たちの中では週1回、今は土曜日に増えてて、土曜日にあげますって決めてるわけじゃなかったんですけど、自分たちのルールとしてそれは続けてきてました。日本一周してる頃は週2、3上げてたんですが、それが終わってからは基本的には週1本欠かさず動画を上げていました。これは自分たちの中で決めたこととして、やっぱり続けていきたいと思って今までやってきていました。ただやっぱり妊娠しているとなかなか撮影に行けないとか、もうさすがに生まれる前になると撮影も難しくなると思うので、もしかしたら今後はちょっとお休みすることもあるかもしれないです。その時はちょっとご了承いただいて次の動画をお待ちいただければと思います。YouTube やめるっていうことではないので、お休みしても活動自体は続けていきたいと思っております。ただ今までは結構アウトドアメインで動画を撮影してきたんですが、子供が生まれたりするとなかなか旅とかお出かけはすぐは行けなくなると思うので、ちょっと家のこととかな、ちょっと動画のジャンルが変わるというか、ちょっと旅とかではない動画も増えてくるかなと思います。今まではほんまに外に出てキャンプとか、旅とか車中泊を上げてたんですが、それも難しくなってくるので、家の中の動画っていうのはほとんどそっち上げたことなくて、こういうご報告するときは家で撮影してるんですけど、日常というか、そういうのは上げたことないんですが、もしかしたらそういう動画も、今後は上げるかもしれないです。今までも2人の思い出として YouTube を始めた部分もあるので、今後は家族の思い出という風に変わっていくのかなと自分たちの中では思ってます。初めての育児になるので、正直生まれてからはもう撮影どころじゃなくてすごい大変になって、もう本当に来年はどうなるかわからない状況ではあります。なので来年ももしかしたら動画をお休みすることもあるかもしれないんですが、来年のがあるんじゃない？そうやなでも今のところ僕たちは YouTube 活動は続けていきたいと思っております。子供の名前どうするかとか、性別とか、顔を写すのかとか、家族で YouTube やっていくにあたってはいろいろ考えることはあると思うんですが、それについては今後もう少し考えて、無事に出産した後、年明けになると思うんですが、出産のご報告が無事できれば、その時に合わせて今後どうしていくかっていうのをお伝えしたいと思ってます。あとは多分気になっている方もしかしたらいるかもしれないんですけど、今後車の話なんですが、キッチンカーを今進めているという報告をちょっとさせてもらったんですが、ちょっと出店がそういう理由でいつできるか分かりません。現時点ではまだ完成してなくて、10月中には完成する予定なんですが、そうなってくるともう妊娠後期に入っている状況で、なかなかキッチンカーで活動していくっていうのも難しいと思うので、キッチンカー作るのは作るんですけど、ちょっと出店は難しいのかなというのが今現状です。ケンジ一人でとか、誰か友達とかお手伝いに来てもらって出すことはできると思うんですけど、どうせならな2人で最初は始めたいっていう気持ちもあって、ちょっとその辺もいつ出せるかっていうのが決まり次第またお伝えしたいなと思ってます。キッチンカー完成したらそのご報告っていうのはできると思うんですけど、ちょっと出店はもっと先になるかなと思います。完成する時期にもよるんですけど、予定よりちょっと早く完成したらメンバーシップの方とか友達家族とかを呼んで小さくまずは発表というか、ちょっとプレオープンじゃないけど練習というかそういう出店の場を設けれたらいいなとは思ってます。それもちょっと確定じゃないんですけど、最初は皆さんに大きく宣伝して出店するというよりは、少ない人数でまずはやってみたいなとも思ってます。で車に関して言うと、今日常で乗ってるのがカリー号なんですが、カリー号は2人乗りです。なので子供が生まれるともう必然的に乗れなくなるというところがあるので、今後次の車ファミリーカーの検討もしていきたいと思ってます。カリー号を買った時は4人乗りの軽バンだったんですけど、日本一周するにあたってもう後部座席を取って構造変更して2人乗りにしているので、私たち以外乗れないというような車になってます。もともと車検が来年の2月までだったので、その時どうするか考えようとは思ってたんですが、もうちょっと早く検討することになりました。また新しい車を迎えることになったらいつか動画で出てくると思いますので、そちらも楽しみにしていただければと思います。ということで、最後に一応まとめておくと、出産は年内の予定になってます。
で無事に出産が終えたら年明けにそのご報告をさせていただきます。で性別とかに関してはその時に合わせてお伝えする予定です。今現在安定期に入ってご報告をさせていただいているんですが、今後とは言いつつ何があるかわからないので、僕たちもまだまだ不安な部分はあるんですが、無理せず YouTube も続けていきますので、引き続き温かく見守っていただければ幸いです。はい、チャンネル名もケンジと赤井ということで今まで2人でやってきましたが、新しい仲間が増えるみたいな変わるのか変わらんと思うけどちょっと新たな登場人物が出てくるかもということで、楽しみにしていただけたら嬉しいです。はい、無事に生まれますように、皆さんもパワーを送ってください、ということで今回は新しい家族が増えますというご報告でした。はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。バイバイ。